皆さん、おはようございます。私は株式会社セラフ榎本の社長の榎本です。私たちは愛犬家住宅を推進しております。専門性のある部署で、そして専門性のある工事をしてまいります。私どもは ISO9001 を認証をしております。そして資本金1億、売上高は15億ございます。皆様方のワンちゃん、猫ちゃんのリフォーム等ございましたら、ぜひお声掛けくださいませ。また増改築等にも対応をいたします。今日はこのドーベルマンについてお話をさせていただきたいと存じます。よろしくお願いします。ドーベルマンは立った耳に短い尻尾で怖そうな印象ですが、実は尊敬できる飼い主に対して愛情深く、充実で学習能力もあります。また生まれながらの姿は異なり、垂れた耳に長い尻尾をしています。ヨーロッパでは断歯や断尾は禁止されているため、生まれながらの姿のドーベルマンも増えているそうです。以上でドーベルマンのご紹介を終わります。はい、ありがとうございました。皆様方のワンちゃん、猫ちゃんのリフォームにはセラフ榎本をよろしくお願いいたします。ありがとうございます。